経累としてポイントスクールいや、まあ、やだもん、なんかがっかりしそうでやだ。いくらするのかわかんないけど、楽天ポイントがって言われた時点で俺もう愕然としそうなの。いやなんか僕たちが知らないすげえポイントあるんですよ、多分。楽天とかヤフーとかじゃないんですよ、多分。でも光 TV とか言われたらもう愕然とするもん。他はって言いたくなる。まあ絶対あるけど、多分光 TV は。光 TV ありますよ絶対。やだな、楽天とか光 TV とかドヤ顔して教えられたら。こういうこと喋ってると批判みたいになっちゃうから嫌ですね。批判ではないです。個人的な意見。そう個人的な意見です。個人的な意見です。もしかしたらものすごいノウハウがあるかもしれない。そうね。我々が知らないだけで。ノウハウなんてあるんですかね、セドリに。俺はないと思ってまないよね。す。効率はあると思ってます。効率はそうっすね。効率はあるけど、ノウハウっていうかなんかよく言うじゃないですか。だから魔法はないよっていう。魔法はないですね。存在しない裏技みたいなのを求めていいんですよね。裏技なんてない。ないですね。結局一通り泥臭くやって泥臭くやった上で分かる効率的なものっていうのはあるけど、泥臭くやってない状態で効率的なものをポンと与えられても、その効率的なものって多分使いこなせないんですよ。なんでそれが効率的なのかっていうのが理解体に入ってないから。効率化っていう言葉はなんかね、あれなんですよ。その裏にはみんな楽して稼ぎたいがあるじゃないですか。問い合わせとかで聞くけど、どうすれば効率よく稼げますかみたいな。なんかすごい使いやすい言葉っていうか都合のいい言葉ですよ。なんか効率化。そうっすね。効率なんねえよと。これって泥臭くやった上でじゃないですか。やった上でどうこの作業いるかいらないかとか。本当ね。効率化っていう質問をしてくる人に限って本当になんか何もしないで楽して稼ぎたいですみたいな人が本当多い。そのマインドじゃダメだよってなりますね。ノウハウってなんですかね。ノウハウってなんですかね。現物なのかな。魚と魚の釣り方の話みたいな話になっちゃいますね。そこもどうかと思うけどその例えももうどうかと思うけどね。俺結構思っちゃうんですよね。魚の釣り方、魚と魚の釣り方の話、おま金とお金の稼ぎ方の話、あお金もらうのとお金の稼ぎ方を教えてもらうのどっちがいいですかみたいな。どっちも欲しい。どっちも欲しいです。お金も欲しい。でも圧倒的価値あるのはお金の稼ぎ方だと思うんですよ。まあね。だっておかわりができないわけじゃないですか。まあ確かにおかわりできないですね。お金あれはでもあれですよ。なんか僕の中で一番これいけるじゃんって見つけたのがあれです。自己発送だけの人見つけて FBA に行って送料上乗せするっていうあれ、食品の一番最初に僕が見つけたやつ。自己発送のだけ買って FBA に入れて送料分と FBA のアドバンテージ分上乗せして販売するってやつ。あれはある意味何なんですかね。ノウハウなのかもしれないけど、
なんですよ。でもあれって同時期に誰に教えられたわけでもなく気づいた人っていっぱいいると思うんですよね。どうなんですかね。俺は気づいたんですよ。あ多分サクさんも気づいたんじゃないですか。僕はあれですよ、太郎さんに食品を教えてもらって、初めてなんか一緒にコンサルやろうとかって言った話が出たぐらいに気づいたんですよ。最初太郎さんがなんかキーワードで検索してたじゃん。モノレートを使って食品を検索して楽天から仕入れるみたいなやつだじゃん。まあそうですね、今もやってます。それをやった時に商品見て、これって FB に入れたら売れんじゃねと思ったのがそこが一番初めです。太郎さんとコンサルやろうって言ったタイミングで気づいたっていう、これいけんじゃねと思って。まあそのやり方でいけんじゃねっていうことですよね。そう、めっちゃ半信半疑だったけどね、これで売れんのかなと思って。まあ FBA のカートの仕組みっていうのをって思ったってことですよね。自己発より分かんないけど、個人的には一番最初に気づいたと俺は思ってる。背取り業界で。いや、それだったら俺も自信ありますよ。太郎さんだって言ってなかったじゃん、その時。いや、当たり前すぎて言うことじゃないと思ってたの。ああ、そっか。で知ってると思ってたの。知らなかった。だってそれならもうそのキーワード入れるとかよりもあれをやった方が一番手っ取り早かったじゃん。キーワードどうのこうのよりもとりあえず Amazon で自己発だけの商品を探す方が一番手っ取り早かったと思う。個人的には一番だと思ってる。太郎さんも一番だと思ってる。太郎さんも一番だと思ってる。いや、あれは結構当たりでしたよね。Amazon でしか使えないけどめっちゃ煙い。そうですね、結構見つけ含んでるのかな、うち側。Amazon でしか使えないけど結構な発見の食品だけじゃないしね、文房具とか何でもいけますね。 DIY とかも言ってたしね、コンセントとかで結構熱いのはやっぱりその流れでの小型軽量ですね。今太郎さんやってるやつまためっちゃ熱いんですよ。小型めっちゃ熱いですよ。おお、なんか焚き火っぽくなった。燃え盛ら、ちょっと燃え盛ってなかったから燃え盛る絵を。燃え盛ると煙いんだよな。この煙さが動画であんま伝わってないもんね。目が痛いよ。目が痛い。サクさんもうメガネ一回外しながら目をこすったりしてる。太郎さん家の中に入っていってないよね。大丈夫？うちこれ慣れてるんで大丈夫です。あ、そうなの。こういうの好きな家なんで。いやー、目が痛い。何の話してたっけ？なんだっけ。忘れちゃった。 FBA が自己発に対してめっちゃ強い。今ってどうなんですか？どのぐらい強いの FBA の方。なんか一時あんまりカート取れないって言ったじゃん。今は金額で言うとまあ1000円以下の単価の商品だと、50円ぐらい強いです。50円、だいぶなんか弱くなった。昔は200円ぐらい強かった。いけたよ、200円でもね。ただまあその辺って回転が良ければ別にいいんで、
まあ負けプレプライムで自己発の対抗手段とかも出てきてるんで、負けプレプライムなんか熱いらしいけどね。なんだっけ、まとめ買いのメリットなくなっちゃったじゃん。合わせ買い合わせ買い手数料が安くなりますよ、あれがなくなったから、マーケットプライムだったら自分で発送するから商品一つにまとめてペッて送っちゃえば送料安いじゃん。そうですね。だからマーケットプライムは結構いいよとは言ってたけど、めんどくさいよね。俺も自己発は一回も一個もやったことないです一個も何万っていう商品を売ってきて一回もやったことない。一回もやったことない。すごい。これめっちゃうまい。これ好き。ホタテ貝柱。これめっちゃうまいです。ちょっとこれ食いそうな。自己発はもうめんどくさくてやりたくないな、さすがに。まあ自己発結構成り立ってる商売もねあると思うんですけどね。いっぱいあると思うんですよ。いやそこはちょっとこだわりたいなって。面倒なことをやらないと。絶対に生活を絶対に楽に。そこはなんか分かるんですけどね。面倒なこと、面倒っていう言い方もおかしいんですけどね、なんかポリシーというか、もうポリシーですか、もうなんか意地みたいなやつですよ意地ね。意地ですね。手間かけない意地、その意地保つ手間の方がもしかしたら大きいのかもしれないけど、でもその意地は貫きたいです。なんだろうね、この煙い時と煙くない時のさ、上から溜まってくるの。そういうこと。換気窓とかあればいいんだけどな。換気扇欲しいね。欲しいですね。穴開けたいですね。シャッターの上に寒くない穴開けたいわ。これ思ったより想像してたよりいい。燃えますね。いい炭になってくれる。家にね、酒がねまだあるんですよ。もう飲んじゃったの？日本。飲んじゃった。早っ。スポーツドリンクだった。サクさんアウトドアあんま好きじゃないですか？そんなやんないっすね。もともとあんま好きじゃないですか？もともとやんないだけか。好きかもしれない。嫌いとかじゃないっす。もうやる機会がない。これなんだ？その光ピカピカするの何なんだっけ？ハイボールレモン辛口。周りの光量見てやってくれてるんじゃないですか。周りの明かりがああ、そういうこと。足りないか多いか。自動に高いやつだから12万っすか。12万ですか。 4K よくわかんないけど 4K 編集のしがいがあります。編集っていうか火だけだけどどこカットするかだけでしょ。どこカットするか
テロップ入れるかぐらいだよ。そうっすね。やっぱあれですね、セイコーマットの酒とかいまいちだ。いや、このホタテの貝ひもはセイコーマットっていう北海道限定。北海道とあと東北にも何店舗かあります。っていう結構マイナーなコンビニがあるんですけど、あんまり美味しくなかった安いんだけどね。セイコーマートはワインがうまいんですよ。それうちの母さんも言ってたの。セイコーマートのワイン安いけど美味しいよ。あ、うまいです。500円ワインとかでしょ。500円うまいです。それは大体それ飲んでダメになる。ダメになる。で俺でも2週間ぐらい前にめっちゃ発熱すごくて、ここのリンパ脇右脇リンパがめっちゃ腫れて40度とかの熱が3日ぐらい続いたんマジで、俺熱下げるの得意だったんですよ。得意とかある熱いや下げる。めっちゃ得意なんですよ、熱下げるの。大体の熱は大体 6,7 時間あったら平熱まで下げれる能力を持ってるんですけど、全然下がらなかったんですよ。その能力を持ってしても持ってしてもあ、やばいなと思って。で、その熱出る 2,3 日前に俺懸垂したんですよ。懸垂どこで。いや、家で家でどこで懸垂するんですか。まあ、あるんですよ、懸垂できる場所で。で、俺筋肉ちぎれたのかなと思って。筋肉ちぎれて物理的に破損してるからその破損したからなんだろう、俺の能力を持ってしても能力を持ってしても下げれないかなと。懸垂をしたからそう脇の筋肉ちぎれてリンパ腫れて熱出たと。そうなのかなと思ったら、で病院行ったら全然違って、酔っ払ってこけた肘の傷からばい菌が入ってそれで熱出たんじゃねえのって全然関係ねえじゃんでも俺はすごくすごい不安な夜を何日も過ごしたんですよ。なるほどね。金曜日の夕方に熱が出て、土日って病院やってないから。そっか。そうだから俺腕ちぎれてるから熱下がんねえんだ、こんなにやって熱下がんないなって生まれて初めてだしちぎれてるかちぎれてないか分かるじゃん、物理的に。分かんないっすよ。見たら分かるじゃん。いや、見たらちぎれてる腕してるんですよいや、ちぎれてねえか不自然に脇の下が腫れてて、だからこうね、つながってる筋肉がブチンって切れたら片方に筋肉寄るじゃないですか。いや、分かんない。いや、ゴムちぎったら片方に寄るじゃないですか、ちぎれた破片が。そんな感じに見えるんですよ。なるほどね。だから俺ちぎれてる。なるほどじゃないけどで、めっちゃ怖くなって、でも大丈夫だって言われて、思ったんですよ。もっと体大事にしよう。なるほど。鍛えようって。鍛えたからな。関係ねえな懸垂関係ないんだよ、これ結局。ちょっとそろそろ40とかになるんで。太郎さん、ちょっと酒の飲み方とか考えた方がいいですよ、マジで。最近ね、すごいっすよ。朝のだいたい5時から8時の間に起きます。ざっくりだね。3時間ぐらいあるけど。あります。5から8って。5から8。でも早い、早起き。太郎さんにしてめっちゃ早いです。夕方の5時6時とかに起きる生活2年ぐらいしてましたかそう。ら。でめっちゃサクさんに怒られる。だってもう太郎さん時間にルーズすぎてさ、もう卑怯だよね、その性格が卑怯なんかもう太郎さんは時間遅れても怒られないキャラみたいな確立してるじゃん。いやちゃんと怒るじゃないですか。怒ってもなんか全然聞いてないじゃん。へえへえへえっつって終わるでしょ
卑怯だよね、キャラだよね、なんかね。僕が時間とかさ、遅れたらめっちゃ怒られるよ、多分。太郎さんにじゃないけど、誰かと打ち合わせしようと思って。ああ、でもサクさんは違うな。怒られるじゃなくて、何かあったのかな、心配される。あ、逆に、そんなわけないのにどうしたんだろう。太郎さんの本当ね、ずるいよね、もはや。時間遅れるのが当たり前だから、もう太郎さんだからしょうがないじゃんみたいな空気ができてるのがすげえムカつく。うちのタイムみたいな謎の空気。得っすよ、それ得。かどうかは分かんないですけどね。どんな感じで映ってるのこそう、めっちゃいいんじゃないですか、れ。ちょっと火の勢いが弱いな。全然焚き火って感じしないけど。癒しが燃えてる面出さないかね。そう、燃えてる感出ない。まだあるから切らなきゃなんだろうな。あ、じゃあちょっとサクさんの木を切るやろ。いる？いや、いりますね。はい、お願いします。一本。顔出ししないで、顔出ししないんですか？顔出しダメ。めんどくさ。こんなことしに来たんじゃないんだけどな。いや、一本ね切るのに結構腕だるい。何これ。なんなんもう。ちゃんやまさんいつ来んの？東京だよ。ちゃんやまさんまだ。ちゃんやまさんは来ないですかね、マジで。今度焚き火しに。札幌に焚き火しに来ないかな。嫌いじゃないと思う。ちょい予防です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 。確実に進んでる。本当？うん、進んでる。辛くなってから。あ、きつい。帰りたい。そんなことしに来たんじゃないの。あ、きつい。意外とノコギリの扱いはうまいっすね。うまいとかあんの？あるある。やり方これしかないじゃん。いやね、結構ね突っかかるんですよ。ボカッて。ああ。めっちゃ火強くなってる。あ、1個足したんで。足したの？これで効率をやるなら引く時だけに力入れた方が効率的ですね。そんな高等テクニック無理じゃない。なんなんこの動画。うるさい、もう力入んない。これ取れてるのちゃんと本当に。取れてる取れてる。でもこれ斜めもうちょいもうちょい。斜めになってるじゃん。大丈夫大丈夫大丈夫。ああ、疲れた。あ、これもういく。はいあはい。ああ、もうやだ。せっかくだから切ったやつ入れよう。ああ、もう辛い。ああ、もうしんどい。熱い。なんなん何これ。うわ、めっちゃ疲れたわ。
まあでも絵面がよくいった燃えてるかめっちゃ燃えまあいいねジャック・ダニエルかなんか右側に行ったねあれフォーメサワーって1個しか買ってなかったっけあそうか裏にあるこの間そういえばあれだよなんだっけメルマガラインアットかラインアットでは札幌の人かな札幌でセドリのセミナーってやらないんですかって言われてセミナーって何ですかって言ったらなんか勉強会的な初心者だからセドリの情報を集めてますみたいな人いたけど前やったらいつでしたっけもう2年前ぐらいだよね結構前っすね。勉強会だよね本当に天皇セドリの勉強会みたいなまあやった感があったのは東京でしたけどね。東京ねやったね1年以上だね需要あるか結構あんな思いつきでそんなに売り込みもせずに結構参加は、本当思いつきだったよね LP なしって何もなし大体これサクさんって思いつきじゃないですか。なんかやるときは大体思いつきで焚き火やってるし2日前だから焚き火やろう行動割り切れな行動あり動いてなんぼだからなんぼっす。募集してみます札幌でお勉強会ただ勉強して酒飲んで終わりっていう工学塾をみたいなバックエンドないの？バックエンドないの何も売らないのみたいな面白いかもしれない。全然やりますよ。だって前も言われたじゃん札幌でさ今年の2月ぐらいに飲み会やったじゃんやりましたね。2人ぐらいとだけするって、しかも東京からの参加者みたいないたじゃん東京から参加しますとか言ってこなかった勘違いの可能性が。あの時もさ普通に飲んでさ3時間ぐらいまで行ったじゃん俺なんとまた朝まで飲んでた。そうだ3時間行って僕撤退した後4時間とかまで行ってたじゃんあの時も言ってたよねいやこんなになんか楽しくて何も売らなくていいんですかみたいな何も売らなくていいんですか参加者から心配されるっていう逆にこっちが遊びたいだけなんだよ。参加してる人からいや僕たちに何も売らなくていいんですかみたいな謎に心配される飲み会っていう逆に心配されるっていう。やります勉強会面白そうですね。やりますか？来週とかやりますか？いいよ早いねおてつ来たおてつさん本当に来たお疲れ様です。これじゃあ椅子をね用意しようかな。何もないの特に何もないんだけど焚き火してるだけなの焚き火して動画撮ってる特に何もないからそれ布置こうかな汚いから綺麗なやつ全然いいですよ。綺麗なのはねあるか本当に何もない焚き火して動画撮ってるだけ何も期待してませんよ。最初から何も期待してない来てくれたんだ。ちょっと嬉しいの。